ートコマンドをお願いしましょう。スタートコマンドは名取市長佐々木理想様、お願いいたします。スタート your engines。名取市長の佐々木理想様、スタートコマンドありがとうございました。19台の車両、2リッター4気筒ターボエンジン、スタートいたしました。エンジンに火が入りました。メカニックが今車両から離れます。さあ、これから1周のフォーメーションラップ、そのフォーメーションラップが終わってスターティンググリッドに19台が揃いますと、シグナルが赤ランプを点灯させ始め、すべての赤ランプが点灯後消えたらレースがスタートということになります。ブラックアウトでレースがスタート、周回数68周の決勝レースとなります。まもなくフォーメーションラップ開始になります。2015スーパーフォーミュラ第6戦スポーツランド総合、解説は本山聡選手、そして実況ピエール北川でお送りしてまいります。さあ、今フォーメーションラップが始まりました。さあ、今どうやら全ての車両が無事に動き出したようですね。よかったです。さあ、それでは本山選手にこのスポーツランド総合をちょっと解説していただきたいんですが、はい、ここのコースどういったところが見どころ、抜きどころになったりしますか？まず前半の区間はテクニカル区間ですね。はい、コースオーバーあまり広くないのでオーバーテイクは難しいんですけれども、あともストレートから 1コーナーにかけてのブレーキング、そこではね、はい、オーバーテイクのポイントにはなります。うん、まあ、前半はね、テクニカル区間をうまくねリズミカルに抜けていくというところで、まあ、かなりその車のセットアップの差も出るんですけど、まあ、そこからねそのハイポイントレインボー、はい、まあ、その速攻からバックストレート、そうですね、長い下り坂になりますね。はい、それを超えて馬の背からですね、そこからがまあスゴーの一番のポイント、最大のポイントでもあるね、SP コーナーと最終コーナー、はい、まあ、ここの2つのハイスピードの速度を速く、はい、最終コーナーが速いことによって前の車の最終コーナーが速いことによって大和的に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 短いラップタイムでくるくる回ってくる作業ですよね。はい、はい、さあ、シーズンのいよいよ最終戦の前にしました。ここでのこの戦いぶりがシーズンの大きな大きなですね、チャンピオン争いに影響を与える、そんなレースになるでありましょう。ポイントランキング2位の中島和樹が2番手グリッド、そしてランキングトップの石浦博明が3番グリッド、すでにマシンをロックオンさせました。さらにホンダエンジン搭載の山本直樹、野尻智樹が4番手5番手のグリッド、6番手にはランキング2位のジョー・パオール・オリベイラがいます。ランキング3位の JP ・オリベイラがいます。ランキング4位のアンドレ・ロッテはポールポジションの位置から、そしてトムスのチームとしては先ほど S3 のタイトルも取りました。さあ、チームタイトルもかかっているトムスとしても落とせないレース。さあ、19台のグリッドが間もなく整います。最後尾でグリーンフラッグが振られるといよいよレース。さあ、シグナルグリーンが点灯し始めます。グリーンフラッグが今振られました。シグナルレッドがつき始めた。3列4列オールレッド、今ブラックアウトレーススタートになりました。アンドリロッテがやや遅れた。中島和樹だ、中島和樹がいいスタートだ。石浦も若干遅れた、石浦若干遅れました。山本直樹が3番手、山本直樹が3番手浮上、そして外側から小林亀井も狙ってくるが、野尻智樹が山本の後ろ、ワンツー体制を築いたのは中島和樹がホールショットトップ浮上、2番手にはアンドレ・ロッテアとなります。さあ、そして中島レーシングはベルトランバケットがスタートできていません。ゼッケンナンバー65番、68周のレース火蓋が切って落とされました。
いやー、本山さん、はい、ロッテラーがちょっと失敗ですかね。失敗というかね、信号に対して反応の動きがしては、ドンピシャ早かったんですけど、その後の加速がちょっと鈍りましたよね。みんな側からスタートですから、中島和樹選手がどうかな。そんなところで今最終コーナーから今トップが見えてきました。コントローラインが通過、1周目中島和樹が取りました。そして2番手にはアンドレ・オッペラ、さらに3番手には今山本大輝が上がりました。そして4番手に石浦博明、石浦博明はこのオープニングラップでどうやら野尻智樹から順位を一つ奪い返しましたね。一旦は野尻智樹の後ろに下がってしまったように見えましたけれども、野尻智樹との そのサイドバイサイドのバトル、石浦博明はこれで4番手。いや、しかし山本直樹はこれ前に行ってしまったので、石浦にとりましてはちょっと計算外ですよね。そうですね、できればね、その3番手は確実に守りたかったところなので、まあ、対して山本はね、まあ、スタートを克服して、はい、インスタート決めてね。そうですね、はい、さあそして先ほどスタートでエンジンストールしてしまいましたベルトランバケットが、全体を通してみると1回のピットストップっていうのをしなきゃいけなくなってきますよね。まあそうですね、まあ、通常ですとガソリンの給油だけ、はい、しなければなりません、はい、さあ今リプレイで見ていますけれども、リプレイ動き出しはロッテラーも良かった、石浦も良かったんですが、加速が中島は非常に良くて、まあその後クラッチミートとホイールスピンの、ね、関係がベストですよね。はい、トップの数台の中ではね。あ、そして私の方がちょっと訂正しなきゃいけないのは、石浦選手は4番手と思ってましたけど、石浦選手は小林可夢偉選手とのサイドバイサイドのバトルでした。1コーナー、2コーナー、はい、今大型ビジョンではスタートのリプレイが流れております。まあ、イン側からスタート非常にどうかなと思って、走行ラインがアウト側ですからね、本山さん、よく、まあ、そうですね、はい、はい、グループ的にはね、アウト側の方がいいですけど、その上り 10% 勾配を駆け上がってメインストリートに戻ってくる中島和樹、後ろにはアンドレ・オッペラーを従えています。中島和樹にとりましては、とりあえずまあレース、おーっとサイドバイサイド小暮か、1コーナーで小暮がバトルをしている。さあどうやらナレイン・カーティアンと小暮のバトル、そしてその前はこれ20番のカルダルイですかね、カーナンバー20番のアンドレア・カルダルリーが今12番手、小暮はスタートどこにいたんですね、現在13番手という位置になっています。いやー、小暮は8番手スタートだったんですが、今現在13番手というのは、ちょっと本山さん調子がいいドライバーだっただけに、いや、ね、そうですね、そして今フロントノーズを痛めている車がいます。インパルデック20番カルダルリー、あー、カルダルリーがこれ追突ですか、まあ、何かしら最終コーナーはかなり空力的に厳しいでしょうが、おっと、そして今1コーナーへ向けて、さあ野尻智樹と、そして今JP でオリベイラコースオフ、1コーナーやってしまった、 JP でオリベイラ1コーナーで野尻とのブレーキングバトルだったんですが、ちょっと滑りやすいところに行っちゃいましたね。そうですね、今その前の週からね、その前の週は JP とカムイがサイドバイサイドを行ってて、はい、かなりその JP が最初に早そうでしたけど、なのはもったいなかったけどね、はい、まあでもとりあえずグラベルに入る手前でなんとか締めてよかったですよ ね、 そうですね、はい、この後またもう一回リカバリーしてもらいたいと思います。さあ先頭から順位をちょっと整理しておきますと、トップは中島和樹、2番手にアンドレ・ロッテラー、3番手には山本直樹、
小暮隆史、13番手にカルダレリ、14番手にはカーティキナン、15番手には中山雄一、16番手に国本雄二、17番手にジェームス・ラシター、18番手にウィリアム・ブラー、そして19番手にベルトラン・バケットという、現在は19台になっています。さあ、これで周回数は5周を終わったところなんですが、はい、今1位と2位との間隔はコンマ8秒なんですが、2番手3番手はちょっと早くなったか、本山さん。アントレが若干詰めてるかなっていうところではありますけど、やっぱりそのダウンフォースを使って走るんで、このスーパーフォーメルの車ですと、はい、まあ、近づきすぎると後ろの車はダウンフォースはちょっと減ってしまうので、アントレが安定して速いラップタイムで走ってるのは間違いないですね。そうですね。さあ、そして3番手にいる山本選手なんですが、ここで1分08秒613というタイムなんですが、後ろの石浦選手は、まあ、今1秒3ぐらいの差にはなっているんですけれども、本山さん、はい、やっぱりこの1秒の差っていうのは、さっき言われてた、おっと1台ピットに入ってきたのはジェーンス・ロシターだ。どうやらこれルーティーンにするんですか。まだ速い気がするんですけどね。まあ、おそらくグリッドが後方だったので、はい、まあ、ここで給油だけ済ませて、まあ、とりあえずそのピット義務だけ終了させて、うん、あとはね、まあ、ラップタイムのペースで上げていくっていうのを、はい、さあ、そして今ルルボティームインパルの車両、アンドレア・カルダリリがまだピットに入らない、やはりダウンフォースがですね、まあ、このフロントウィングにダメージを負っている分、なかなか最終コーナーからの立ち上がりでペースが上がらないところ、後ろの車両がまあ、それはおそらく次の週に入ると思いますね。あ、そうですか。まあ、そういったその燃料の問題で、まあ、ここの次のラップだと、トップで満タンにすればレースに進んで走れると思います。ちょっとギャンブル的に早めにピットに入ったのがジェームス・ロシターだったんですが、ここからルーティンができるとなってくると、さっきの本山さんの言われていた、アンドレア・カルダリーあたりがトラブルの、修復と、そしてルーティンのピットワークを同じようにやってしまおうと、そうですね、ということですね。さて、そして今ちょっと気になるのは、小暮隆史が日本に出しているんですけど、前に中島ですね。まあ、この同じホンダエンジン同士ということもありまして、小暮、前の中島大輔よりも、まあ、今週末は非常にこの、できれば避けたい感じですか。まあね、それは、まあ、避けたいけれども、さあ、1台ピットに入りました。平川亮がピットに入ります。カーナンバー7番、これはルーティーンのピットワークで、しかもこれが今ミニマムの周回数をこなしてということで、ここからはじゃああれですね、ある意味耐久レースのように、
スタンドという状況ですね。はい、さあ、1つ2ヤードぐらいのヒットのヒットワーク、これからしていきます。あ、タイヤはほとんどのチーム変えませんね。まあ変えないですね。あ、まあ、いろんな、ね、話聞きましたけど、はい、チームルナーがこれで2台続けざまにピットに入れて作業を終わってしまおうと。で、単独走行でできれば集団を避けて走った方がレースタイムが良くなるんじゃないかという判断ですね。カメラがタイヤを切れますけど変えません。そうですね、メタリックのタイヤを交換するメタリックの動きは一切ありません。給油マンが燃料のホースを支えていました。そしてカーレンタの1番のアンドリア・カルダリーがフロントウィングにダメージを負いながらピットに戻ってきました。さあ、ここはタイヤが変えませんが、フロントウィングが変えませんが、フロントウィングが今アンドリアが入ってきまして、もう一度と交換する。ここでですね、変えてきたようです。リアタイヤは変えずにそのまま出ていきます。アンドレア・カルダリー、少々時間がかかりましたが、これで戦列には復帰します。前に出てきましたけど、ちょっとまだフロントが温まってないですから、これは戦列できませんよね。そうですね、はい。そして今ここにトップの争いからは瞬間に1分5分の発行するターンホールドだと、もうピットの作業で軽くこうあれですね。まあそうですね、ピットの作業とピットの作業する前に、セーフティーカーが出るケースだと、はい、今の時点でピットインしてる車が前に行きますので、まあ、そうかもしれないですけどね。はい、そうか、セーフティーカーが現れるということは、何かアクセスがないと、基本的には前のところで前提で、どんどん前提で行ったというので、ないだろうというところではあると思います。さて、そして今入っているのが入っているのが今中島選手の後ろをずっと走ってますが、この距離感でずっと走っていて抜かずにずっとですね走ると燃費が伸びたりっていうのはあり得る話ですか？それは考えてそれは燃費がありますね。そこでその燃費を伸ばしていった時にピットで給油作業をする時に燃費をしますとしたりっていうのは、燃費の場所に行くほどの差をつけるっていうのはものすごい。はい、
そして、
西浦も1分8秒の3というタイムなんですが、中島和樹がやっぱりコンマ3を超えてから1分18秒6秒ということで、そこからギャップがあります。山本直樹がこれからどこまでこう中島に詰め寄れるかによっては、もちろん勝ってもらうと、この中島と西浦の直接バトルということもありえますからね。まあ、それはそれは少し4秒2というタイム差にはなっていますけれども、単独走行ペースは上がってきています。さあ、そして中島の高橋マネージャーの3歳は相変わらずこれというになってますね。ワンパックのレースを進めているというそんな中です。さあ、そして中島レース前に出す中島レースにはこのウルトランバケット、ウルトランバケットはちょっとスタートにエンジンストーンしてしまいましたので、タイヤも平置きしてないですからね、全く準備した反応じゃないチームと、後半タイヤを準備しているチームドラゴとドラゴコルセと、この辺りはピットですね、様子を走ることができます。さて、周回数は21回数しています。リアルレーシングが入っていましたカーナーは12時間タイヤ変えてますよ。あ、そして今小暮隆史が小暮は大変に変わりますね。小暮隆史が今ピットに入っていました。左側だけだ、左側だけで変わりました。タイヤの表面が
さあ、小林カムイ。うん。さあ、スタッフ、アルミテリーダーに入ってます。さあ、このタイムだ。そうすると、首を上げられる可能性が、さあ、小林カムイ選手は22周終わったところで、
中島との位置関係だったり、あるいは石浦との位置関係だったり、
ので、まあ、そのタイムで走り続けることができるのは、かなりね、その早めにピットに入った、重ねで、ね、完璧に行く会場とか、ね、
番手、3番手アルフェスが、今、何をするのか、非常にいいような感じで。
さあ、伊藤が7位、そしてさらに後ろに今度は小暮隆が来たぞ。小暮隆が7位の後ろのスリップに入れるか。3番ステージになって最終コーナー立ち上がってくる。すべて本田ウィッチだ。すべて本田ウィッチ。さあ、今メインストレートのサイドバイサイド、伊藤はちょっとペースを落として何人か引かせました。なんか伊藤はちょっとスローダウンしましたね。どうですか。もうこのタイミングで入るというのは、出るので、
おそらく本来にはね、そういった問題は起きづらいとは思うんですけど、はい、そして中島監督の運転者が起きましたが、まあ、この2人からしてもね、はい、まあ、そろそろ、当初のプランからすれば、まあ、ただこれ、ロッテラーがね、ピットに入るから、
ずっと U-turn が走ってるので、セクター1、セクター2がまた、ちょっと少なくね、このままうまく着地を見るんじゃないかなっていうね。そうでした。表彰台ということになるでしょうか。さあ、昨年はね、スペースランドスウェードですね、優勝を飾ったという思い出の地ではありますが、あと、山本メモリーなんですが、山本メモリーと中島は、まあ、アンドル・ロッテラーから、アンドル・ロッテラーからどうでしょI'm gonna go to the hospital.
向けては最終戦、そんなに大きなプレッシャーがまたねかかるという感じはないと思います。さああとは今アンドル・エッペラーがトップなんですが、2番手に中山雄一、まだピットに入っていない。3番手に山本が12分のピットに入っているところなんですが、12周が気になるところではありますが、まあ、去年の例を取るならば中山選手はあと2周ぐらい分足りなかったという 1,2 周足りなかったという話が聞きましたけれど、でもそこまで取るんですよね。
この順位で仮にですね、チャンピオンシップがどうなるかというところでいくと、選手が詰める詰め合っての最終戦ということになりますけれども、はい、それでも石浦選手としては被害は最小限という感じですかね。さあそして最終コーナーから立ち上がって今10番の塚越コーナーにアウトサイドから9位10位、そのバトルが展開されている9位争いでしたけれども、1ポイントをかける争いはそのさらに前方です。しましたけれども、やっぱりスタートでの出遅れっていうところから順位を後方に下げてしまったのは痛かったですね。まあいろいろとまだ課題が山積している感じでありますけれども、チームは確実に上がってきていると思いますし、これだけは非常に早い車になってきましたから、今度は確実に楽しみですよね。しています。いよいよ63周目に入って、さあトップのロッテラーが山本ローズまでやってまいりました。そして今日のスーパーフォーミュラーも独走で優勝して、まあ、タチ監督も、タチ会長も笑いが止まりませんね。まあここ最近、運命は結構ですね。安定させなければ、それから何か慌ただしい感じなんですか、今。何か燃料が足りない、可能性があるのかもしれない。いやー、でも後ろからこういうマジー選手がいるんですけどね。ですね、ペースダウンなんかがあったりすると、はい、これ中島和樹、石浦博明がまたさらにごっちゃんですっていうレースになりますからね。まあね、でも結構ノジリーの人は、そうか、今最高の赤の2コーナーから左コーナーが後ろから中はもう抑え込んでいるというレースで、カムがまだオーバーテイクボタンをね、はい、さあそして最終コーナーにアプローチをしています4番手争いが映りました。中島和樹と石浦博明、石浦博明はこのまま最終戦にははい。
ほど堅実なレースをするつもりじゃなかったと思うんですけど、ね、なかなか思うようにいかなかったレースをさあのだいぶもう駆けつかってくれたっていう、まあこの今のところ風はまだ逆風には変わってないそうですよね。そういう流れには見えてますね。ようやく我を取り戻しながらこの今この終盤を迎えているんじゃないかと思います。はい、まあでもここ最近のね状況で言えば、はい、今走っている。心境だと思います。さてアンドレ・ロッペラーなんですが残り3ラップを切りました。残り3周を切ります。まあここまでですねシーズンを振り返ってみましてもとにかくトヨタエンジンは開発中でアンドレ・ロッペラーが勝ち、それらのシューラスラップが勝ち、そしてオリベイラが勝ち、さらにシューラが勝ち、そして前回は中島が勝ち、今ホンダがいますがロッペラーのおかげでこれまたトヨタが6連勝とまく本当にあの違う車に乗り換えても、いやむしろウックがあったからこのスピードで来てるんですかね今ね。ロッペラはそういうガンブーからしてもね、はい、数戦ね自分アンドレ自身からしてまたこの辺さあ今アンドレア・カルダルリがウィリアム・グラーを捉えたシーンが、リプレイで出ています。さあロッペラーを先頭に残り2周に入っているスーパーフォームがスマートフォームですが、まあ、開幕戦は優勝を飾ったものがロッペラーはこの後表彰台位置がなかったですからね。さあそして今1コーナーブレイキング勝負、中山雄一と塚越光大まだ並んでいます。中山雄一と塚越光大、さあそして今国本雄二が先を急ぐ車を浮かせましたかな。さあアンドレットがここに来てセクターチームはトータルベストタイム、まだ勢い、20番のカルダルリどうした、スロー走行、今メインストレートで20番のカルダルリがスロー走行していました。そして今は残り30秒2勝目は目前、スポーツランドスローを制したのがホールトゥインでアンドレ・ロッペラーが今フィニッシュで今シーズン2勝目、そして今8番の小林かむいと7番の平川もスローダウンしてチェッカーです。すごい燃費勝負ですねこれ、チームの計算すごいな。
シッカー受けるギリギリのところで燃料切れって何ですかこれ。これ最後に平川が燃料切れでスピード落ちて、はい、JP に抜かれてますね。あ、JP7 番手だ。平川最後は燃料切れ、ラップタイムは1分12秒台。もう一回順位整理しますが、アンドル・ロッテラーはトップのまま変わりませんが、2番手山本直樹も守りきった。3番手40番の野尻智樹、本田勢が2位、そして4番手には1番の中島和樹、5番手に38番石浦博明、6番手に小林亀井は守りきったんですが、7番手に19番 JP リオリベイラ、8番手に7番平川亮、9番手に塚越光大、10番手に中山雄一、そして11番手小暮、12番手には中島大輔、13番手にナレイン・カーキュン、そして14番手にロシター、15番手にブラー、16番手にカルダレビ、17番手に栗本、18番手にバケット、そして19番手に完走を許していなかった伊沢拓也となりましたが、これ本山さん、はい、ひょっとするとめちゃくちゃ大量に回収しなきゃいけない車がありそうですね。みんな自力で帰ってこれないかもしれませんね。やっぱりね、ちょっとのね、時間をやっぱギリギリまでね、本当にほんま何秒のぐらいで決めないと、やっぱりポジションね、やっぱ変えられないので、すごい、そこまで攻めるかというような感じです。あ、ほら、中島和樹選手が先に帰ってきちゃいましたね。山本選手帰ってこれるかな。野尻選手は先に帰ってきましたよね。山本選手ハンドル、山本選手は帰ってきてるかな。あ、そしてアンドレ・ロッテラー選手今フィニッシュ、車の上でガッツポーズ、おめでとうございます。今シーズン開幕戦に次ぐ2勝目を挙げましたアンドレ・ロッテラー。これチャンピオン争いも権利残すことになりますかね、ロッテラーで、ね。まあ、この優勝は大きいですね。中身はいいですね。中身は大きいですよね。